気持ちいい。風呂上がりの悲劇。炊き上がった米を放置してしまっていた。この過ちは今月に入って4回目。玉ねぎを切っていこうと思ったのですが、一つは外れの玉ねぎでした。フライパンにバターを入れ、玉ねぎを炒めていく。ニンニクもすりおろして加える。玉ねぎが飴色になってきたら、鶏もも肉を投入。塩、胡椒、残りの野菜を入れ、炒める。火が通ってきたら水を加え蓋をして煮込む。20分ほど煮込んだら弱火にしてルーを加える。ウスターソース、蜂蜜を加え、もう少しだけ煮込んだらシンプルなカレーの完成。業スーのチキンカツを揚げていく。大盛りチキンカツカレー。付け合わせのらっきょうはバイト先でいただいたものです。掃除したら出てきた266円はこちらと交換してしまいました。